これまでフリーの その手当の計算の仕方で回数かける単価っていうのが持てなかったんです。なんか変動でできる手当の計算がフリーの勤怠に紐付くような内容からでないと、その回数かける単価とか時間かける単価っていうのができなかったんです。でもこの7月15日のアップデートによって、フリーのエンタープライズプランであればカスタム項目っていうものが作れます。でカスタム項目っていうものはもう任意で、事業所の任意で、いろんなこうマスターを管理していくことができるものだったんですけど、このカスタム項目をかける単価の手当というものが計算式として組めるようになったので、これまでの課題というものを解消できる事業所が増えたんじゃないかなと思います。まあその単月ですね、フリーのマスターっていうのが各月ごとにマスターを持っているので、単月ごとにそのマスターとして単価をかけることができます。あとカスタム項目に時間項目が追加されたので、待機時間とかいうのも、まあカウントというか入力をして、入力をしたものに単価をかけられるようになりました。でカスタム項目かける単価の手当というテーマです。よく使いそうな手当として、まあ、ここ最近やっぱりテレワーク中の出勤に関する手当、これまで通勤費として1ヶ月分とか3ヶ月分というのを支給していたものを、今はテレワークなので実際に出社した日だけに通勤費を支給したいというようなニーズ、あとは医療機関とか介護施設系とかでよくあったのは、ドクターとか看護師さんの夜勤日数に手当を支給していますとか、夜勤に入ってるんだけども待機時間があるのでそこだけは時間、違う単価で支給してますとか、で従来はどういう案内をしていたかというと、もうそもそもそういった回数かける単価とか時間かける単価っていうものがフリーでは組めないので、別途 Excel とかで管理してください。で Excel で集計した結果の金額だけを夜勤手当とか待機手当というふうにインポートしてくださいという案内でした。ただこれがそのエンタープライズプランで使えるカスタム項目というものを使えば実現できるようになりますという内容です。で設定方法を少し見ていきますと、まあ、手当マスターこれはもちろん作らないといけないですね。ただその中にカスタム項目に応じて支給という内容が追加されました。これを選択することによって支給ルールというところに新しく追加することができます。で次に手当マスター作っただけではその計算の元が分かりませんので、カスタム項目の中に実際に、カウントする内容を作らないといけないです。カスタム項目ってどんなものかっていうものはまたうちのデモ環境とかで見てもらえばいいかなと思います。で手当でマスター作りました。カスタム項目で、元を作りました、まあ、これができればあとは手当で実際に従業員に支給をして、カスタム項目の中に回数なり時間なりを入力しておくと、これ明細の部分を切り出してますけども、リアル出社手当というものが実際に計算されて3000円支給されています。このリアル出社手当というものは出社日数に応じて300円支給するっていう内容にしてます。出社が10回ありましたという内容を入力したので、はい、3000円が支給されましたという内容です。思いつく他に面白いアイディアありますか？この単価かける回数とか、そうカスタム項目で使えそうなやつ。僕がやってるとこだとガス会社のガスをなんか運んだ広数よって具合みたいな手当が支給されてる会社なんで、単価も1キロ7円とか8円とか決まってて、でそれを運んだ回数、あ、距離か、距離とかを計算式今までエクセルで組んでたのを、あ、これはいいですねみたいな。運送確かにありそうですね。私もパッと医療関係のやつしか思い浮かばなかったんだけど、例えば契約1本取ったら500円とか。部下さんが書いてくれた食事手当も確かにそうですね。介護系とか、幼稚園保育園とかは給食手当とか確かに言われてましたね。ただその回数をカウントすること自体は他でなんか管理してないとダメですもんね。そうです、そこはおっしゃる通りで、何かでもカウントしとかなきゃいけなくて、そのカウントされたデータを実際手入力なりインポートなりをしなきゃいけない。フリーで勤怠取ってるところだったら、なんかその自分で勤怠項目を増やして弁当を食べたらここにチェック入れるみたいな、日時カレンダーにそういうのがあったら楽になるでしょうね。じゃあフリーさんに強くリクエストあげますか。フリーに願いをつぶやき続ける出してください。たまに夢叶うんでね。ちなみにこの単価かける回数って控除の方ではできないんですかね。なんかまかないを控除したいとかっていうのが、食事1回いくらを控除したいとかっていうのが。控除は今そういうのはないですね。ないですよね。手当てできるんだったら控除も作ったらいいんじゃないっていう。ロジックとか一緒っぽい気がするんですよね。はい、今日
今日は機能の紹介ということで以上になります。